現在、日本列島を取り囲むように3つの台風が存在しています。このうち、日本の南の海上にある台風14号、こちらの台風が3連休に荒れた天気をもたらしてきそうです。台風の進路予想を見ていきましょう。台風14号は現在、日本の南の海上をゆっくりとした速度で西へ進んでいます。この後、北西へ進み、あさって17日には、沖縄の大東島地方にかなり接近。そしてその後、奄美地方、そして九州へかなり接近、上陸する可能性も出てきています。その後台風は北日本へと進むでしょう。今後の雨の予想です。18日日曜日には台風に伴う雨雲が九州に広くかかっています。そして風も合わせて見ますと、西日本を中心に暴風が予想されています。さらに19日には西日本沿岸から北日本へと足早に進むため、大雨や暴風の範囲が北へと移り変わっていきそうです。3連休は各地で大雨や暴風、そして高波に警戒が必要となってきますので、今後の台風情報にご注意ください。